上大学。東山のボートみんな結構乗っとる。あんまり乗っとらんな。すごいやんねな。すここ。暑い。暖房かけすぎ。どれ？どれがね。あ、どうした？ああ、そっか。あそこキリンのとこのダチョウみたいなもののコアラか。ああ、大きいやつね。コアラ買ったね。これでしょ？どこ行ったらいいじゃんよ、これ。おじいさん向こう行ったよ。こっちですよ。こういうのがいいね。さあ。鳩だけじゃなくて消防車もあるんだ。スワンとハトと消防車ともう一つなんかあるな。面白いこと書いてある。いいの？本水晶のアイロン。